ち申し上げます。いやお用意命令をお待ち申し上げます。命令をお待ち申し上げます。命令をお待ち申し上げます。列車の命令をお待ち申し上げます。命令をお待ち申し上げます。命令をお待ち申し上げます。愛の速さで申し上げます。命令をお待ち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 申し上げます。駆け足列車の命令を退け愛の速さで敵を攻撃せ愛の速さで攻撃愛の速さで列車の命令を愛の速さでお命令をお命令をお命令をお待ち拙者の命令をお待ち申し上げます。急ぐのじゃはい、守りを目指せ。武器を収め引け。直ちに止まれ。ここへ。拙者の命令交代。お命令を。お待ち申し上げます。愛の速さでお待ち申し上げます。愛の速さでお待ち申し上げます。愛の速さで次のご命令命令をお待ち移動列車の命令を愛の速さで次は命令をお待ち申し上げます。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 命令を愛の速さで申し上げます。拙者の命令は拙者の命令をお待ち申し上げます。移動駆け足殿拙者の命令は殿拙者の命令はお命令をお待ち殿拙者の命令は移動命令をお待ち申し上げます。次は移動愛の速さで列車の命令は攻撃せよ攻撃せよ駆け足備え拙者の命令を愛の速さで拙者の命令は愛の速さで退陣お命令を殿拙者の命令を拙者の命令を集まれ拙者の命令を拙者の命令を殿拙者の命令を拙者の命令を駆け足拙者の命令は拙者の命令は愛の速さで拙者の命令はお命令をお待ち申し上げます。拙者の命令を命令をしっかり守れ。命令は拙者の命令は命令をお待ち申し上げます。ご命令をお待ち申し上げます。拙者の命令は殿拙者の命令は退却せよ対しろ攻めます。
命令は申し上げます。頑張れ。命令をお待ち申し上げます。命令は先に攻め込みます。集結。申し上げます。拙者の命令はどうかお命令を。お待ち申し上げます。早く守りに命令をお待ち申し上げます。